来たな。ちょうど知らせに行こうと思ってたところだ。第4回最強大食い王決定戦の参加者がようやく揃ったぜ。いつでも始められるぞ。本当ですか。すっかり忘れてたのに。ついに始まっちゃうんですね。ロジーさん、頑張ってください。よっしゃ、思い立ったがなんとやらだ。早速準備するぜ。え、これから始めるんですか。まだ心の準備が。うじうじ言ってんじゃねえよ。こういうのは勢いだぜ、勢い。よし、やっぱ始めるぞ。手の空いてるやつは準備するから手伝え。おお、待ってましたよ、おやさん。ついにこの時が来たんですね。俺楽しみです。おっと、そうだ、エスカちゃんは参加者を呼んできてくれねえか。これがそのリストだ。はい。で、参加者ってこの人たちなんだ。やろうど、飯が食いたいか。おお、腹いっぱい飯が食いたいか。おー、そんなお前らに代わって命知らずなバカ野郎たちが飯を食うのを見たいか。おー、よくぞ言った。大好きだぜお前ら。第4回最強大食い王決定戦、試合開始。うひょー、でけ、でかすぎる。さすがに食い切れるかわかんねえな。だが負けねえぜ。こっちは食事無料券がかかってんだ。おお、いい食いっぷりだな坊主。いい線いったぜ、気に入った。なるほど、これはとても美味しい。それにこの量なら満足感にも期待ができるでしょう。今度マリオンに料理を出すときもやはり物量で押し切る作戦でいきましょう。お、やるな姉ちゃん。全然ペースが落ちてねえぞ。その調子、その調子。なんだこれ、やばい。そろそろ喉まで食い物で詰まりそうだ。もう無理、限界。まだ早いですよ。諦めないでください。ロジーさんの顔色が大変なことに。しっかりしてください。なんで、もうギブアップかよ。まだまだ勝負はこれからだぜ。ロジーのやつ、もうやられたのか。あんまり無理しなくてもいいんだぜ、ケンシちゃん。ご心配には及びません。こうなるかと思い、今日は朝食を抜いています。朝食分を合わせて摂取しようと思えば、完食が不可能な量ではありません。いや、これ、朝飯抜いたくらいじゃどうやっても無理。顔色が悪いですよ、レイファー。あまり無理をしない方がいいのでは？バカ言っちゃいけねえよ。俺は、ちょ、なんでペース落ちてねえんだ。やめろ、そんなところ今押されたら。やめ、うわー、ロジーさん気を確かに。おっと、ここで試合終了だ。優勝者は最後まで全くペースを落とさずに綺麗に完食したリンカちゃん。これで優勝なんですね。よかったです、朝食を抜いた甲斐がありました。すげえ、女の子なのに完食しやがった。というより食べきった人を久しぶりに見ました。俺感動です。いい食いっぷりだったぜ。優勝者に盛大な拍手。手に入らなかったか、俺っちの無料券。ああ
しかも次は皿洗いだ。思ってたより大変な試合だったな。やっぱり参加しなくてよかったかも。